よーう。ちょっと遊びすぎだな前半から。皆さんこんにちは、スショウです。いつもご視聴いただきありがとうございます。今日はですね、 ENS 最終戦富士見高原大会に参戦するために、長野県に来てます。昨日はですね、公式練習日で夕方からタイムセッションが行われたんですけども、タイム計測の方は結構まだなんかね、集中しきれずにパッとしない感じだったんですけども、手応え的にはまあ良かったかなと思います。まあレースはね、今日なので今日一番いい走りができるように頑張りたいと思います。レースは12時から開催なので、僕の出走がなので、まあそんな感じでちょっとね、頑張ってこようと思います。今回ヤマピーのためにこんな部品を持ってきました。これ正式名称なんだっけ、あの外れ防止パーツみたいな感じ。これここにかけてあげるとチェーンが暴れた時にも外側に落ちたり内側に落ちたりしないっていう部品です。ヤマピーでたまに落ちるじゃないですか。落ちますね。それで悔しい思いをしてるのを見てたので、僕のスペアパーツボックスの中から1個出てきたんで、これを早速今からつけておきたいと思います。ちなみにこれ俺の工具箱な、最近製造したんですよ。おスペアパーツ持ったりとかね。お意外とやってます、そんなことも。おが綺麗です。落ち葉が、
カピー。マジで？快飞ということで、順調にねステージ1から今3まで走ってきたんですけども、これから最終コースのステージ4へ向かうところです。やっぱりねきついね。やっぱり体力もないと EMS なかなか戦えないし、かつてスキルがあるからフィジカルもね活かせたりできたりするので、それがすごい面白い競技だなと思ってます。まあちょっとどうなるかわかんないんですけど、ベストは尽くしたいですね。本当にしんどいしか出てこないけど、でもすごく楽しいです。はい、参加者のね人たちもどんどん増えてくれればいいなと思ってます。ヨピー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 
えぐっ。うわっ、いけいけ、やべ、雨降ってきた、雨降ってきたよ。とりあえず一回戻ります。じゃあね、ショーヤチャンネル、じゃあね。皆さん、もう一度大きい拍手。いいおめでとう。ごちそうです。そしてそして、改めてみんなにカテゴリーに、はい、ということで ENS 最終戦富士見高原大会を走ってきました。ちょっとね、残念ながら表彰台には出すことができず、レースが終わったんですけども、まあね、満足いく内容で走れたので非常に良かったかなと思ってます。で、来シーズンはちょっとね、自分のまあ仕事の都合でちょっとレース出れないかもしれないので、まあね、お会いできることも減るのかなっていう人もいると思うんですけども、まあ今後のね、展開をちょっと楽しみにしていただけたらなと思います。主にちょっとね、ビッグニュースがあるので、まあいい感じに思ってもらえれば幸いです。ということで、最後までご視聴いただきありがとうございました。よかったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ではまた。Suddenly we just forget. Do you think about when